白い釉薬で水の流れと気泡を表しています。濃い部分は透明のガラス釉薬で描いています。光の当たり方でキラキラと輝きます。タイトルは清瀬の流れ。清らなる流水には触れたくなるが、よどんだ流水には近寄りがたい。心の中にたまった苦いものはとどめ置くことでさらに苦みは増す。透き通った雨水にするには、水を一気に足して檻を放出せよ。それは映画でもいい、それは音楽でもいい、それは会話でもいい、それは旅行でもいい。現状と違う世界へ旅立て。さすれば人は笑顔で触れ合い始める。心の中のたまったものは清瀬の流れに溶けていくだろう。清らかで美しいものを眺めていると、自分の心の中も美しくなったように感じます。自らの五感で味わったものをこうやって絵で表現し、それを見た人が作者の思いを感じます。悔しくて悲しくて押しつぶされそうになった時、自分の嫌な部分や嫌いなところが出てきます。それをこの水に溶かしてしまいましょう。そして太陽に当たった時、きらめく水面に変わります。光は必ず訪れます。